はい、どうもこんにちは、クイズノック編集長の伊沢です。本日の企画は東大生検証シリーズ、東大生クイズ王はアキネーターに勝てるのか。うん、どういうことだ。アキネーターってご存知ですか。質問していくと名前出るやつね。そうですね、はい、こういうやつですね。ランプの魔人的なやつにいろいろと質問をされるから、はい、頭に思い浮かべた人物をランプの魔人が当てると。はい、そうです。でこれを、うん、僕が人物やキャラクターを思い浮かべるので、はい、アキネーターに当ててもらうんですけど、はい、アキネーターが真実にたどり着く前に伊沢さんに当てていただこう。超むずいじゃん。めっちゃむずい。勝てんのかな。なんか2017年12月31日に最もアキネーターでプレイされたのは俺だった。これって自分の中でこれだと思ってタイミングで答え言うんだよね。そうですね。はい、じゃあ行きましょうか。はい、大丈夫です。質問その1、はい、女性と答えました。はい、部分的にそう。家です。あ、男なんで、今1回質問終わりましたんで、はい、この段階で答えていただいても大丈夫です。もう絶対ないです。絶対ない。絶対にない。もう、はい、富士でも同じじゃない。はい、 YouTube 関係者はいいえ。 YouTube 関係者ではない。実際に存在する、はい、まだ働いてる、いいえ。お、質問その後、すでに亡くなっている、はい、結構もう絞れてきました。絞れてきましたね。ただ結構絞れているようでいて、実在の人物で過去に亡くなっている男性ということしかわからない。もうベーブ・ルースでもいいよ。確かに。日本人は、はいです。日本人。人を殺した？いいえですね。はい。本当に？でもわかんないけど、本当に殺してない。次、内務大臣を経験しましたから、すごい細かいね。なんでいきなり？内務大臣の時点で相当絞れてるけどね。どうだろう、勤めてるかもしんないけど。あ、マジ、それはわからないよ。わからないにしてきますね。紙幣に関係しますか。おお、まだ答えなくていいですか。まだ答えない。これで答えて、もうアキネーターに当てられるという可能性もあります。うん、でもこの時点で答えるのがそもそも、はい、あまり意味のないことだから。紙幣に関係しますか。はい、この時点でほぼ二択なんだよ。名字がフから始まるで、アキネーターが考えてることはすごくわかるんだけど、うん、そうすると内務大臣の質問生きてこないんだよな。今自分の中で、はい、4択ぐらいまで絞れてる。おお、4択っていうのはどういう感じですか。伊藤博文、高橋惠京、山形有朋、板垣退助、福沢諭吉ぐらいなんだけど、逆に言えば福沢諭吉は結構別に内務大臣を務めてないから、俺の中ではカットしたかった。ここで敗を押されたらまあ俺は死ぬんだけど、逆に敗を押されなかった場合は次の質問を見て決めたいな。なるほど。だからここでは答えたくない。答えないんですか。はい、答えないです。僕の答えは、はい、はいです。あ、もう不在吉じゃん。はい、当てられてしまいました。あー、なるほどね。ちょっとやっぱ一歩早いな、アキネーター。ちなみに内務大臣は勤めてない。あ、勤めてないです。はい、これなかなかやっぱ一歩分ちょっとアキネーターは強いですね。そうですね、一個質問を踏まえて答えられるので、そうそう、答えが出たタイミングで出されましたっていうので、はい、そこで当てられたら、まあ、到着ということにしましょう。はい、はい、では第2問に参ります。はい、男性ですか、はい、はい、日本人ですか、はい、はい、日本人。 YouTuber ではありません、いいえ。まだ働いてる。まだ働いてる、まあいいえと言っていいと思います。僕は実際に存在する、はい、ニュアンスでアキネーターをリードできるかも。ああ、確かにそうですね。はい、音楽に関係している、これはいいえですね。個人的にあなたを知ってる、いいえ。知り合いじゃない。知り合いではないですね。じゃあ俺ではないな。そうですね。すでに亡くなっている、これはいいえです。年齢は20代ですか、いいえ。いいえ。25歳、その後25歳より若いって聞いてくる。ちょっとアホやな。だから19、18あたりを狙いたいんですけど、いいえ。年齢こだわるな。年齢こだわりますね。年齢こだわってくるな。50歳以上ではないでしょう。いえ。スポーツに関係がある。お、これははいです。さあ、絞れてきた。巨人に在籍したことがありますか？スポーツが何なのかも言ってないのに。これは、はいです。まずさあ、ここから勝負になってくるな。でも、これじゃまだわかんないよ。いっぱいいるもん。いいですか、この。はい。一度でも対応できる。具体的だな。答えは、いいえ。なるほど。じゃあ、まだ絞れないです。質問その15。はい、アメリカに住んでる？あ、住んでるかもしれない。今働いてなくてアメリカに住んでる巨人 OB だと俺この人しか思いつかないですね。わからないにしようかな。
じゃあ俺書いちゃいますよ。あ、答えですか。はいはい。もう分からない時点でこれだと思うんだけど、皆さんオープンしてください。はい、松井秀喜。松井秀喜、正解です。まあそうだね、分かんないって言ってる時点でアメリカに関係している人で、巨人 OB で明らかにアメリカ住んでそうな人ってこの人しかいないし、実際アメリカ住んでるし、分からない人どうなんだろう。いや、僕は分からないと答えたので、とりあえず分からない。はい、おということで、はい、聞いたこの段階で分からなかった。アキネタに勝ちましたね。はい、伊沢さん勝利です。まあでもあれでしょうね、分からないを押されるとアキネーター的にははいと言えよイーブンに考えちゃうんですけど、僕は分からないの中にある確率のその濃度がすごく分かるじゃないですか。分からないと答えるということはっていうこと、ね、ということは家とは言えないなと判断したということが分かるので、はい、そういうなんだろう、濃度的なものが分かるのは俺有利ですね。うん、外野手ですかははいですね。はい、メジャーリーグにも挑戦しましたか。はい、これで分かんないから松井秀喜ですね。出ましたね。はい、2問早く答えられましたね。いや、まあそれはやっぱりこう人間的なものが強かったですね。じゃあ最終問題です。35歳以上ですか、分からないですかね。これは分からない。おお、芸能人かどうかはいいえです。芸能人でもいいんだ。インターネットから有名になった、これははいですね。 YouTuber？ 早速決まりましたね。もうインターネットから有名になったと YouTuber ひもづいてる。しかしこれはいいえです。お、セクシーなビデオを撮影したか出演した。まあ聞く人多いんですかね。こちらはいいえです。うん、黒髪はいいえですね。男性はこれははいでいいかな。はいでいいかな。わからないにしときますね。わからない、男性かどうかわからない。この質問が一番大事な気がする。白い、白くはないのでいいえ。ゲームに関係する、これははいです。青いと聞かれましたね。これはいいえ。おお、ついに出ましたね、名前聞いてくる系。これは1なのか伸ばし棒なのかわかんないですね。まあ伸ばし棒ですよね。これはね、わからないですね。ニックネームは4文字。ニックネームはわからないです。人形を使って魔法を唱えますか。わかんないけど、これはいいえです。あだ名がうから始まる、これはね、僕わからないんですよね。ウエンツエイジ、思い浮かべているのはインスタのキャラクターコニー。これ僕間違ってますね。間違ってんの。はい、そもそも魔人がダメじゃん。じゃあちょっといいですか、僕。どうぞ。カービィ。違います。あ、違うんだ。コニーではないので、これいいえにしてまだ続けますね。はい、カエルのキャラクターではないです。お、これはかなり真実に近づいてきてる気がする。アゴヒゲがありますか。アゴヒゲがあります。イケメンですかときました。イケメン、とりあえずいいえにします。宙に浮いてますか。宙には浮いてないのでいいえ。インドに関係しますか。これは関係してるかもしれない。ダルシム。違います。あ、ダルシムじゃないの。はい、もうインドに関係してる、インターネットから有名になった非実在キャラクターダルシムしか知らない。じゃあはいしてみます。はい、お出た。まだですけど、はい、石像ですかという質問が来ました。僕これにはいと答えるんですけど、多分答え出ると思うので。うん、出ると思うわ。いや、でももうそれはいっち、降りた先生ぞ。あの、もう京都大学の京大のね。違います。正解は、とりあえずはいで押してみますね。はい、お出た。出ましたね、見事当てられました。正解、はい、正解発表でいきましょう。はい、正解はこちらです。どういうこと。ああ、これです。このアキネーターにいる左の像。はい、分かるわけね。というね、まあ、はい、意地悪な問題でした。ということで、はい、1回勝利という結果ですね。まあもう結構勝ったな感さえあるよ。だってまあラスト無理だもん、絶対に当たらない。はい、ということで今回はアキネーターと勝負しました。相当意地悪なことされたけど、まあ1個正解できたしいいんじゃないでしょうか。ということで、チャンネル登録、高評価、 Twitter のフォロー、動画のシェア、質問、コメントお待ちしております。さよなら。はい、今回の質問コーナーです。好きな、もしくは好きだったアニメはありますか。そうね、まあ703発は解説やるぐらいですからね、あのとか DVD の解説書いてるぐらいなんで好きですけどね。あとはそうね、あのまあアニメらしいアニメで言うと F っていうね、新海誠系列のゲーム会社があって、そこがあの原作を作っている、まあエロゲですけど、あのを原作にしたアニメがあって、その F は、2期分全部見て、それは一番好きなアニメかな。でもそれ以来あんまちゃんと見てないなぁ。
アニメって言っていいのか分かんないけど、ダイバスターっていうねテレビ番組も昔あって、まあアニメ系のちょっとおバカ検証番組ですけど、ダイバスターめちゃくちゃ好きだった。これ入れていいのかっていうね。あとなんだろう、ソラとか好きだったかな、その美少女アニメ系で言うとね。そんなちゃんと見てるわけではないから比較とか論じるとかはできないっすね。昔はね、あの小学生の頃遊戯をいっぱい見てたけどね。こんぐらいかなあと、なんか見たって言えるやつあるだろうか、今ひしこいと思い出してるけど、あんまり見なかったかも。遊戯王はね面白かったし、未だにいっぱい真似してますけどね。ゆい、これを受け取れって言ってね、デビルズサンクチュアリー投げるシーンとかね。あんなこう薄っぺらいものをあんなにこう等速直線運動的に投げることができる会話の握力とかすごいですよね。すんげえ話逸れた。そんな感じです。今回の質問はこんな感じ。質問もお待ちしてます。さよなら。